結構もう人間っぽくない？なんかその、うん。うーって泣いててみたいな。確かに。そう。でも、あそう。れがゴーストだよね、要するに。まあそうだよね。あれうがいわん。ゆるゴーストですよね。おはようございます。おはようございます。はい。七種の家の毎日投稿のお時間でございます。イエーイ。はい。七種の家の七種です。くまこです。雨の市です。はい。というわけでございましてね。本日この3人でやっていこうと思うんですけども、ちょっとね、イエ雨のーイ。市さんはね、お久しぶりって感じでございましてね。久しはぶりです。久しぶり。い。やっねす。え。で、今日なんか全員被り物フレンズって感じなんですけど。ね、かわいくない？かわいいなんか、よかね、確かっこいいに。みたいな感じです。うん。くまこが帽子かぶってなんか珍しい感じするかな、すごいね。なんかみんなかぶってるからかぶんなきゃとか思って。撮影のギリギリ前に。そうそうそう。うん。確あ、かかぶにる。やってましたね。はい。というわけでございましてね、まあ今回もやっていくんですけども、まあまあコメント拾いからいこうかなと思ってまいまして、少し前にですね、七四郎がなんか幽霊を科学的に否定する人を論破しますみたいなね、ちょっと煽り散らかしてるような動画出したんですけど、動画のコメントでですね、実はこういう話が好きなので、多分初めてのいいねとコメントですと。登録はずっと前からしていますという方からですね、コメントいただきまして、誠にありがとうございますと。ありがとうございます。なんか思いが焼け野原になるかと思ってコメント欄。うん、なんかそうだよね、ちょっね。と怖かったのよ、正直。わかったよ。うん。もっとなんか燃え上がるかなと思ったんだけど、思ったよりも、まあ確かに、ね、結構長文のコメント結構多かったんですけど、どのコメントも割とこう考察を深めてくれるような中でコメントが多くて、ああ、よかったよかったと。もしこれがダメだったらもう七四郎家の方向をね、考えなきゃいけないっていう状況だったんで 危ない危ないとそこいまうで、か。そんなに。いや、だってね、一応ね、ホラー界の NHK とか言ってますからね。うん。ねえ、なんか大事なん NHK さん、帯くれないかね、どっかでね。え？むしろね、くれと10い分う。ぐらいで、なんか帯くんねえかなまあ、と思っもらえて、たら NHK ね、さん。いいけど、どうだろう、でも、ね、ね、くんねえ幽か霊な。いけるかな、ヒロシ。ねえ、まあ、という感じでございましで、て。ヒロシの番組なんて、まあうん。ね、うん。はい。という感じでございましてね、今回もね、やっていくわけでございますけどはい。も、ちょっとね、まあ、味を占めましてね、やっぱりこう、ホラーとかね、幽霊とかね、心霊、オカルトとかそういうものをね、ちょっとね、俯瞰してみるっていうのをね、今後もやっていきたいなというところで、アミノシさんの登場でございまして。はい。まあまあ、うちのね、今回、ちょっと初めて見たよって方とかね、アミノシさん初めてだよっていう人もいるかもしれないので、一応説明しておくとですね、もう、アミノシさんは、まあ、民族学オタクなんですよね。オタクです。そうなんですよ。もう、はなんかい。ね、調べ物とか頼むときにね、まあ、もちろんその過去のね、例えばいろんな風習とかさ、そういうね、心霊スポットの中の歴史だったりとか、まあ、調べてもらったりすることあるんですけど、それやるとね、必ず論文のね、引用なんかなってぐらい丁寧な、あれ、卒論でも出してんのかなってぐらい丁寧なね、文面来るんですけど、それぐらい、調べるのが得意というか、まあ、そういういろんなね、文化的なことと、ものとして、まあ、心霊だったりとか、いろんなものを見れる人なので、まあ、ちょっとね、は今い。日はですね、七城と雨の市で、ちょっとあることをね、ちょっと話していこうと思ってまして、それがですね、日本の幽霊、ありますね。幽霊という概念がありますけども、ヨーロッパにはゴーストという概念がありますよね。どう違うんだろうって思いません？なんか日本の幽霊とヨーロッパのゴーストって、まあ幽霊って訳すし、どっちもね。まあ幽霊を訳すとゴーストになるし、何が違うんだろうなっていう、なんか違う気はするけどと。なので、ね、今回はですね、ちょっと徹底的に歴史とかもまで掘り下げてですね、日本という幽霊とヨーロッパでいうとこのゴースト、何が違うんやろうということをね、掘り下げて皆さんに、ちょっとね、文化的なコンテンツを。ね、見せ NHK のていけね。たらと。ね。NHK。はい、枠を狙った。はい。テレビはもらったね、これでね。そうだね、もらっね。たね。これ間違で、ちょっとお願いしますということで。はい。いない。はい。まあ、というわけでございまして、早速やっていくわけでございますけども。ちょっと今回ですね、構成をね、2部構成にしようと思ってまして。で、1部として、まず、これね、七城は西洋のゴースト。そして、アミノイチさんは、日本の幽霊について、まあ、調べてきてくれておりますので、ここは、まず日本の幽霊って、一番皆さんも馴染みがあると思うので、まず日本の幽霊について、幽霊ってどんな、ね、まあ、幽霊ってどう定義されてんだろうとか、
例えばあとどんな姿なんだろうとか、まあ、どの時刻にどんな場所で出るんだろうとか、あとは幽霊っていうのは一体ね歴史上どんな変遷たどって今の幽霊のね幽霊観につながってるんだろうみたいな話を、日本の幽霊の話をね、アメノさんにしていただこうかなと思っております。じゃあそれではよろしくお願いします。はい、はい、まあ、じゃあざっくりちょっと幽霊の定義から申し上げるんですけど、はい、皆さんちょっと脳内にあの日本の幽霊を思い浮かべてください。ほわんほわん、はいはい、はい、それが幽霊です。はい、できたかな。それが幽霊それが幽霊っていうな。そう、これが、そうそう、これが幽霊ってくらい、まあ一応ね日本語にしますと幽霊っていうのはいわゆる死んだ人の霊、あとは成仏できなかった魂の姿のことをいわゆる幽霊と言います。人間の霊のことですね。はい、で基本的にはみんなこの世に何かしらの未練、その復讐心とか恨み、つらみがあって、それを晴らすために、この世に現れてるっていう姿を一般的に幽霊という、うん、もうそう皆さんのイメージ通りの幽霊を想像してください。それが幽霊ですっていう感じなんですけど、うん、でまあ今のね現代の幽霊は普通に姿はもうこの人間の形を想像していただくと分かりやすいと思うんですけど、一応ちょっとやぼったい説明として姿どんなもんなんじゃいっていう説明に入りますけど、うん、基本的にはよく足がないって言われたりとかしません？ありますね、うん、で下半身がちょっとぼやけてるとか、あとはもうこの姿のままで半透明とかでちょっと全体も透けてると、うんうん、ちょっと人ならざる ものの透明感がある、あの木箱を見てるやつだよね半透明の、うん、そうそうそう、透けてる人って言われてるのはまあそういう感じ、うん、あとはちょっとステレオタイプな姿になってくると白い服で髪の毛が長い女の幽霊でとか、うん、なんだったらちょっと頭に三角巾つけてますみたいな、うんうん、まあ白っぽい服を着てるともよく言われてますよね、うん、っていうのがまあ幽霊の姿ですね。もう説明するまでもない、よく絵本とか、うん、怪談話とかに出てくる幽霊をそのまま想像してくれて、うん、合ってると思いますっていう感じなんですよね、うん、で現れる場所としては一応ですねよく言われてるのが、まあ、墓場、うん、確かに、あとは川べりのちょっと、ね、ジメジメしてるところとか、あ、うん、ちょっと古い幽霊になってくると、そうそう、柳の木の下にこうやって佇んでるっていう、ね、昔の階段とかに出てくるやつね、うん、そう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 、そうです。で現れる時間も基本的には夜中で、でよく言われてるのが牛蜜時っていう時間ですよね、うんうん、そう、午前2時からまあ3時ぐらいまでの間を牛蜜時って、その昔の陰陽道の習いで言うんですけど、鬼門がその方角的に一致するっていうあんまり良くない時間に現れるっていうのが、うん、まあよくありがちなステレオパターンの日本の幽霊の姿ですよねっていう感じですね。でじゃあこれをちょっと歴史的に紐解いてみようと思うんですけど、はいはい、早速一応ですね本来古代の日本的にはその私が今まで説明した幽霊感とはちょっとずれてまして、うん、本当はその人の恨みつらみがこう連なった姿として立ち現れているというよりは、そのもともと仏教が伝来する前からその人の魂、霊魂がそのもので独立で存在できるっていうふうにその昔の日本人は考えてたんですよそうそう、いわゆるなんかアニミズムとか言ったことありますか？言いづら、はいはい、アニミズムね。うん、そうです、はいはい。魂だけで存在できるってすごいネイチャーな存在だっていうふうに言われていて、でこれはだから成仏させる存在ではなくて、まあ鎮魂、その魂を治めるっていう方向でよく慕われてたんですよね。うん、割とだから近しい存在だったと、昔からその人の魂っていうものっていうのは、うん、でこれがその奈良時代、平安時代で仏教が伝来しますと。うん、でそうすると。まあ、徐々に人のその魂っていうものが特別視されていって、その成仏っていうワードがあるぐらいですから、うん、でまあ例えば非業の死を遂げたりとか、この世のことがわりことになんかちょっと思いを残しちゃったり、うん、したまま死んだ人の話をその解決するために成仏っていうそのシステムが組み込まれていって、どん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 その現代の幽霊像に近くなっていくっていう、その独立して魂がその人間の魂が特化されて祀られたりするっていうのが、まあ、そもそもの大体の幽霊の発祥だっていうふうに言われてます、うん、はい。
はい、でこれがそのさっき私がちょっと話したステレオタイプな白装束の長髪の幽霊に変わってくるのが江戸時代って言われてまして、はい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 、はい、1688年江戸の最初の方ですかね、おとぎ話っていうものが流行します、うん、でここによく幽霊の話が出てたんですけれども、うん、この時はまだ幽霊には足がある状態でちょっと人間っぽいフォルムのそのままの状態でよく書き表されておりましたと、うん、はいはい、でこれがどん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 江戸時代の中盤になるに連れていって腰から下の方がちょっと細く描かれるようになっていきます。まあ、いわゆる漫画的なデフォルメの表現がなされてくるんですよ。うん、で、そうすると上半身はこのままあるんだけれども、下半身からこうちょっとひょろひょろひょろっと暗闇からこう現れてくるようなデフォルメになっていって、うん、それがどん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 時を経ることによって下半身が透けて見えなくなっているっていう、そういう漫画的な表現として、うん、幽霊の形がそのどんどん描かれるようになってきましたと、うん、いうふうになってきますと。でいよいよその江戸も中盤以降になってくると、怪談ブーム、百物語っていう怖い話のブームが起きるようになります、うん、でこれがどんどん、民衆とかあとは落語でも語り継がれるようになっていって、うん、今の幽霊のイメージに近くなっていったって言われてますね、うん、よくなんか柳の下にこうやってはいはいはい、いる女の人の絵とかあるじゃないですか、はい、あれはもうちょうどですね、はい、あのこのぐらいの時代にその描かれようになったっていう由来が、うん、ヒュードロドロドロみたいな、あ、そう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 、ヒュードロドロドロっていう音とかあるじゃないですか、はい、これも実はあの落語とか芝居の中で生まれてきた音の表現なんですよね、うん、そうだからあの日本人はそのどっちかというとその仏教から流れていって漫画的な表現としてどんどん幽霊、いわゆる幽霊のイメージが発達したっていう流れがあるっていうね、うん、面白い感じですけど、うん、はい、で今の現代の幽霊って別にそんな白装束の女とか割と言わないじゃないですか、言わないね、うん、割とそうそう今はそんなにイメージないと思うんですけど、これは何でかっていうとその後20世紀に入ってからその欧米西洋の方で心霊主義っていうのが流行るんですよ、いわゆるオカルトブーム的なもの、うん、これが日本に輸入されてくるとどんどんその漫画的な仏教からのデフォルメの幽霊が消えていって、よく言うあの守護霊とか、うん、背後霊とかもう七白系おなじみ、うんうんうん、わかんない、まあ、こういうあの自爆霊とかね、そういう専門用語が西洋から伝来してくると同時にその白装束の幽霊のイメージっていうのはどんどん消えていくんですけど、うん、そうで、まあ、今でいうホラー映画のリングの貞子っぽい感じとか、あ、確かに、で多種多様な幽霊像ができてくるっていうのは、うん、まあ、日本の幽霊の歴史の流れとしてはあるねって話ですね、はい、確かに、まあ、今聞いててあれだね、現代までガッと言ってくれましたけど、はい、うん、確かに、まあね、これちょっとね、前その足がない幽霊の話はね以前扱ったりはしましたけど、なんか江戸時代とかでそれがね、うん、だんだん出来上がって、その江戸時代確かにそのキャラクターとして幽霊になったよねって感じが確かにするね、うん、すごくそうね、うん、そう、あの民衆がその冊子を読む文化が流行ったんですよ、その、はいはい、なんだろうな、その印刷技術っていうのが発達して木版でたくさん刷れるようになったんで、うん、そうで、どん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 エンタメ化していった結果、その漫画的なデフォルメとしての幽霊が流行ったっていうふうには言われてますね。丸山応挙とかね、よく名前がさんいますけど、ああ、そうですね、丸山応挙ね、うん、はいはいはい、そうそう、で現代になってきて、確かにそうだ、現代って多分貞子のイメージなのね、めちゃめちゃ、そうだね、どっちかっていうとみんなイメージするのはああいうなんかちょっとドロドロした、まあでも長髪の女の人の霊とか割と思い浮かべませんか、うんうんね、思い浮かべる、うん、そうそうそう、そうですね、時代がどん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 その下っていてというか進んでいって、その西洋のオカルトブームと融合した結果、うん、今のああいう形になってるんだねっていうのはありますよね、はいはいはい、なるほどね、うん、まあ、これはでもあれだね、はい、結構聞いてても、まあもちろん歴史について詳しくなかった人からするとちょっとね目から鱗だった部分もあったかなと思うんですけど、うん、なんか割とこう、あ、まあまあ確かに今現在ね、幽霊のステレオタイプのね、あのヒュードロドロの幽霊と、まあやっぱり貞子の幽霊みたいな感じのイメージ、うん、まあこの2つが日本にはあるよなみたいなイメージが多分あるよね、みんな結構、そうね、意外と結構ナチュラルに受け入れてるんじゃないかと思う、うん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 、確かに確かに、
じゃあ、ちょっとね、私の方からですね、西洋のゴーストの話をね、していこうかなとは、思っておりまして。はいはい。じゃあ、七城の方からね、西洋のゴーストについての話をしようかなと思うんですけど、まあまあ、ほぼ同じような流れで話しておこうかな。まあ、定義の話から、まあ、姿とかね、どんな感じで出てくるんですかとかって話とかね、していこうと思うんですけど、まずね、西洋、ね、ヨーロッパ、まあ、特に英語圏に関しては、なんか、ゴーストっていう単語、ね、GHOST っていうね、ゴーストって単語と、あと、ファントムって単語あるんですよ。PHANTOM のね、ファントム。そう。で、まずこの二つ違うぜって話をちょっと一個先に挟むんですけど、ファントムはですね、幻覚幻影とかね、そういう意味から語源で作られているもので、で、ゴーストの方は、まあ、霊魂とか生命力っていうとこから由来してるらしいんですけど、単語の意味的にはね。うん。で、もう、これ先言っちゃうと、今回扱うのはゴーストだし、日本の幽霊と対になってる概念としては、やっぱゴーストなんですよ。うん。で、まあ、ちょっとゴーストの定義、簡単に言うと、まあ、死者の魂が現世に未練とか遺恨とかがあって、まあ、そのままね、この地に留まって、まあ、生前の姿のまま出てくるみたいな。さっきこの雨の内がね、言ってくれた幽霊の定義とほぼ同じじゃないですか。確かにそうね。そうなんですよ。まあ、成仏っていう概念がないので、ちょっとそこだけ違うかもしれないですけど。うん。うんうん、で、ファントムは、その人間の、なんかこう、遺恨とか未練とかの結果出てきた人間の、まあ、死後の姿みたいな感じや、とは言い切れないけど、なんかおぼろげに影があるとか。うん。なんか、わからないけど、遺恨があるのか未練があるのかわからないけど、なんか人間とは言えないけどなんかあるみたいな、その曖昧な時にファントムって使うらしいんですよ。うん、ああ、そうなんだ。そう。だから幻要素が強いっていうか、ファントムの方が。はいはいはい。っていう感じで、まずその定義が、まあゴーストの方が幽霊には近いですよっていうのを先に言っとこうかなと。でですね、ヨーロッパの、その、まあゴーストっていうのはどんな姿してるんですかっていう話で、うん、これがね、まず一つは、まあ、これもね、幽霊としてね、日本の幽霊と似てるんですけど、生前の姿のまま出てくるっていうパターンですね。うん。まんま、あ、なんか、お前がいるのかみたいな。で、まあ、もちろんそれ透けてたりとかは、もちろんするんですよ。うん。で、他にも、まあ、殺された時の状態の姿で出てくるみたいな。まあ、そういうのも、結構多いですね。うん、血まみれだったりとか、なんか刺さってたりとか、わかんないけどね。とか。うん、まあ、これもまあ、日本にもあるよね、一応ね。まあよくありますよね。ありますね、うん。で、ここからがちょっと面白くて、骸骨とか、その、あれですよ、ね、骸骨骨だけ、うん、の姿で出てくるとか、あとは首から上がない、首なしの状態で出てくる、まあ、ゾンビみたいな感じかな、イメージとしては。首から下だけがさまよう。はいはいはい。これもね、ヨーロッパの、例えば城とかになんかドレスを着た首から下しかない幽霊がさまよってるみたいなのは、なんかまあ、ヨーロッパのね、そういう怖い話とか聞いたことある人だったら多分イメージ湧くかなとは思うんですけど、うん。うん、確かに。そうなんですよ。で、他にも、まあちょっとこれレアケースですけど、まあ例えばちょっとこう、なんやろうな、まあ透明なね、なんか本当に、まあさっきのファントムほど幻じゃないんだけど、人間の姿してるんだけど、もうかなり透けてて、なんかちょっと光ってるみたいな、だったりとか。そういうような幻みたいな感じの姿のものだったりとか、うん、あとはね、これ触れてなかったんですけど、一番なんかゴーストって言って、ね、カタカナでゴーストって書いたらこのイメージが強いかなと思うんだけど、白いシーツをさ、被った。目が大きくて口とか開いてるな。キャスパーみたいな。ん？キャスパーみたいなやつ。そう、キャスパーでも近いよね。キャスパーも近いけど、ああいうちょっと白い布みたいなのを被ってるイメージ多分あると思うんですよ。ヨーロッパのゴーストって言ったら。うんうんうん。そう。てか、そっちは多分強いかな、確かにイメージとしては。うん、で、これちょっとね、説明すると、実はね、その姿もあるんだけど、これは、まあ、ヨーロッパの、なんか死に装束ですね。が、まあ、由来で。もともとは、頭とか出して普通にね、白い布みたいな服をね、着せて、それが、要するに、ご遺体に着させる、まあ、服だったんです、わけですよ。だからそれが、うんうん、なんか、ホラー映画とかで、表現していくときとかに、だんだんとその簡略化というか、その、特にその顔がさ、出てないときの方がさ、ちょっと怖いじゃん。何者かわからないし。まあまあ、確かにね。人間っぽくない。うん。そうなんですよ。だからちょっとよりお化け感っていうかね、出るから、白いシーツを被って、なんか、スーってね、なんかもう飛ぶように移動してる、なんかなんだ、はためかせてるみたいなイメージが、
多分メジャー化したのかなというとこですね。はい。で、まあ場所に関しては、これもね、まあ日本の方と近いかなと思うんですけど、まあ例えば墓場だったりとか、まあ殺されてしまった場所だったりとか、あと形状とか、あと教会とかね。うん。あまああとはなんかその橋とかね、まあなんか町の四つ字だったりとか。うん。まあまあ、なんかその、なんだろう。まあ、ちょっとだけ違うかな、日本とね。ちょっとだけちょっと出る場所としては違うかもしれないけども、墓場とか殺された場所だったりとかっていうのは、まあデフォですね、やっぱり。うん、そうね。まあ一緒ですね。一緒だね。うん。で、例えば時間とかに関しては、まあ、なんかね、これ、一部書いてあったんだけど、真夜中の0時から1時あたりのことを、まあ、幽霊時とか言ったりするらしいんですよね。ただ、なんかこれね、諸説あって、なんかね、0時から1時のあたりだけじゃなくて、なんか3時から4時。これもね、牛蜜時とちょっと被ってそうで被ってないんだけど、3時から4時のことを、なんか、ウィッチングアワーって言って、魔女の時間っていうらしいんですよ。そうなんだ。で、これもね、なんかね、なんでそう言ってんのかっていうのは、まあ、わかんなかったんだけど、まあなんか、超自然的な現象が起こりやすい、幽霊が活発になる時間帯だって言われてるらしくって、それが、まあ、諸説あるけど、0時から1時ぐらいの時間か、3時から4時ぐらいの時間って感じで、なんか午前2時っていう説はあんまなかったんですよ、なんかね。まあでも、どの道暗い時間なわけですよね。夜中のみんなが寝静まった時間が幽霊活発なんだよっていうのは一緒ですよね。そうだね、そこは一緒だね、感じ、で、で、まあ一応、なんか鶏がコケコッコーって鳴く時間には姿を消すっていう、あるらしいけど。まあでも要するに暗い時間に出るって言ってるのは似てるよね、すごくね。確かに。まあまあ、そんな感じの、まあゴースト像ですね。まあこれはヨーロッパ在住の方だったりすると、なんかまあまあ確かにってなると思うんですけど。で、ここからはですね、ちょっとね、まあさっき雨の内が言ってくれたような感じで、ちょっと歴史を遡ってね。じゃあもう最初期の幽霊像って何だったの？幽霊ってかゴースト像か。どうだったでしょうっていうところから行こうかなと思うんですけど、なんかね、遡った感じ、ヨーロッパの文化に直接影響を与えてる文明のあたりで言うと、やっぱ古代ローマぐらいまで遡ったんですけど、まあ、行くと、なんかね、面白い信仰があって、なんか街の地下に、なんか死者の霊たちが住んでるみたいな信仰があって、何だすいや。もう分かんない。地下世界にその死者たちがいると。ああ、なるほど。冥界みたいな。そう、霊界がね、地下だったらしいんですよね。古代ローマに関しては。で、その人たち、その幽霊たちが住んでいる入り口を塞いどかないと出てきちゃうから、こっちに。塞いどくために、なんか幽霊石っていう、まあ幽霊石なのかちょっとわかんないですけど、幽霊のその石みたいなのを、幽霊を封じるための石みたいなのを、まあ一応置いてるらしいんですけど、まあそれを、まあお祭りの日だけちょっと解放して出してあげるとか、まあなんかそんな感じの感じで、一応なんかね、人間の姿っていうようなことではなくて、どっちかというと死者の魂というかね、死者の、その、まあでも魂だね、が眠ってるみたいな発想だったらしいんですよね。そう。で、これ他にもね、まあちょっとここから古代じゃなくて中世みたいになったりするんだけど、なんかアイスランドで、なんか、よくこれ、単語だけは聞いたことあると思うんですけど、サガってあるじゃないですか。なんちゃらサガとか。ゲームのタイトルとかなりそうなやつ。あるある。あれ、実はね、中世アイスランドの、なんか、三文作品群のこと言うらしくって。ああ、はいはいはい。まあ、だから詩だよね、簡単に言うと。歌みたいな。うん。いうのが、まあ、あるらしいです。その中に幽霊譚がね、登場したりとかするんですよ。中世になってくると。で、ここの時には、まあ、ちょっと人っぽいんですよね、もう。なんかアイルランドってあるじゃないですか。イギリスのね、島の中にあるアイルランドからアイスランドに船で渡っていく途中に、途中というかまあ船で渡っていく女性が主人公というか前に出てくるんだけど、その女性が幽霊になっちゃうっていう話みたいな。まあ、死んじゃって幽霊になるっていう話なんですけど、あったりとかしてて、まあなんかその人が死ぬとまあ幽霊になるっていう点では、まあまあそういう価値観っていうのは、日本とそこまで大きくは変わんないかな。ここもまだね。確かに。確かに。で、ここから、ちょっとキリスト教世界がね、やっぱヨーロッパはすごく重要なんですよ。もう、やっぱね、私も海外の歴史はいろいろやってますけど、基本的にはヨーロッパって言ったらもうキリスト教の歴史なんですよ、ほぼ。っていうのはあって、だと思うんですけど、なんかね、これ面白くって、まあね、いろいろ言われてて、一つはね、なんかヘブライ人への手紙っていう言い方で有名なんだけど、ヘブル書っていうね、まあ書物があるわけですよ。
で、そこに、なんか人間は一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっているって書かれてるわけですよ。幽霊として、要するに裁きを受けるから、もう要するに現世にその霊体みたいな感じで留まってるわけないやんけっていう、まあそういう風に解釈できるみたいな表現もあって、それ一方で同じキリスト教のね、そういう、まああれですよね、マタイによる福音書っていうのがあるんですけど、そっちでは、まあその、弟子たちはイエスが、古城を歩いておられるのを見て、幽霊だと言って怯え、恐怖のあまり叫び声を上げたとかね。例えば他にもルカによる福音書とかでは、私の手や足を見なさい。まさしく私だとか、イエスが言ってるセリフなんですけど、触ってよく見なさい。亡霊には肉も骨もないが、あなた方に見える通り、私にはそれがあるってね。私は亡霊じゃないよみたいな、幽霊じゃないぜっていうような、まあ言い方をしてるんですよ。だからやっぱね、こう、これ新約聖書なんですけど、どちらもね。新約聖書の世界では、なんか幽霊という形で、その、現世に留まるってことはないにしても、そういう、なんだろう、物質的には存在しない、なんか霊魂みたいな存在として、うん、まあその死後の存在。まあ、亡霊っていうのはほぼ霊魂とかに近いんだよね、イメージとしては。だから人間型幽霊っていうふうにはちょっと断定できない。うん、だし、まあ、イエスはそもそもそれを否定的に扱ってる。私は亡霊じゃないよと、ほら、触ってみ、みたいな。人間だよ、みたいな。復活したけど、人間だよ、みたいなことをやってるわけですよ、ずっと。で、これがね、またまた面白いところで、キリスト教世界では、まあ、そういう扱いではあったんですけど、これね、キリスト教の世界で、最終的に人間っていうのはどうなっていくんですかと。で、これは人間っていうか世界かな。世界はどうなってしまうんですかって言ったときに、ハルマゲドン、っていうね、世界の終わりみたいなのが来て、ああ、なんか聞いたことある。そうそう、キリストが再びで生まれてとか出てきて、で、みんなその死者たちがみんな生き返って最終的に最後の審判みたいなのが起きますよと、はい、ちょっとざっくり言っちゃうよ、ざっくり言っちゃうとそこなんですよ。っていうのがあって、で、その中でなんかそのいい人、善人の人たちはそのハルマゲドン後に建国される建国される神の国みたいなのあるらしい、天国みたいなのあるらしいんだけど、そこに行けますよと。あ、うん、けどなんか悪い人っていうのはまあその火にね投げ入れられて焼却処分されますよと、まあ地獄の豪華に焼かれろみたいな感じですね、要するに、うん、で実を言うとこれキリストの世界では、ね、この善人悪人じゃなくてもっと悪人極悪人はその火に焼かれることすらしないと、うん、お前は裁きを受けることすらできない、人間の、まあ、権利というかね、キリスト教世界では当たり前のように死後みんな裁きを受けて、まあ、その天国行ったりとか、ね、火に焼かれたりとか、まあ、いろいろその行いで決まってくんだけど、そのレールにすら乗れませんよっていうやつらはこの世をうろつき回る死者になるんだぞと。へえ。そう。でこれが、まあ、幽霊、まあ、ヨーロッパで言われてる幽霊の人間的な幽霊の、まあ、大元だろうと。そうで、ここでちょっと思い返してみていただくと分かるんですけど、なんか首なしの肉体だったりとか骸骨だったりとか、うん、結構物質っぽいじゃないですか。うん、確かに確かに、それっぽい。そうなんですよね。これがキリスト教世界から来てる感覚、日本と違うよね、やっぱそこね、っていう風にちょっと感じるかな、うん、思いますよと。で、まあこれがね、主に中世とか、まあ十何世紀とかぐらいまでとこまではそういう感じだったんですけど、これがね、またちょっと面白くて、18世紀後半ぐらいのヨーロッパ、まあ、1700年代とかですよね、要するに。なってくると、うん、これやっぱ文学作品として、幽霊物語っていうのが発展するんですよ。ゴシック文学みたいな感じのやつが。うん、で、まあなんかその、私もね、ちょっと内容めっちゃ読んだりとかするわけじゃないですけど、ホレス・ウォルポールっていう人のオトラント城っていうね、まあ、これはお城の中で、まあ、いろんな怪現象が起こるみたいな、ね、話なんですけど、まあ、ここで、なんだろうな、主人公のなんかお父さんかな、なんかの、なんか幽霊が、まあ、絵かなんかで、肖像画で飾ったんだけど、それが喋るみたいな感じの、まあ、なんかわかんないけど、はいはい、あったりするんですよ、そういうシーンが。うん。で、これがね、またその幽霊っぽさっていうか、幽霊っていうのが、そういう、なんだろう、死者として留まってて、みたいな。さっきのその、キリスト教世界のような、その極悪人だけが死者として留まるじゃなくて、うん。なんかこう、なんか未練とかそういうものは残ってる人たちが、まあ、そういうふうに、まあ、残ったりして、まあ、人の姿として出てきたりとかするよっていうのが物語上で出てくるんですよね、結構。うーん。そう。でこれで
まあなんか幽霊っていうのがいるかもしれないと、まあ大流行りしたもんですからっていうのが出てきたと、うん、でここからがねまた18 19世紀以降の話になるんですけど、これさっき雨の市が言ってくれたあれですよ、心霊主義ですね、うん、スピリチュアリズムです。はい、これがね、まあさっきその日本はヨーロッパから輸入したみたいな話したけど、まさしくでヨーロッパ側が先にそれをすごくヒットさせたんですよね。そう。まあこれはね、しょうがないんですよ。なんでその、なんだろう。まあこれそもそも心霊主義って何って話なんだけど、まあ簡単に言うと、人間の死後も世界があって、幽霊っていう存在として留まったりするんだ、みたいな。っていうような考え方なわけです。うん、幽霊を全肯定していくみたいな感じの、まあ考え方なんだけど、なんでこの心霊主義っていうのが流行ったかっていうと、ちょっとこれね、まあいろいろ事情があって、そもそも、科学がめちゃめちゃ発展してって、まあこれね、この前の私の話した話にもちょっと直結するんですけど、科学が発展した結果、なんかこう、例えば神様はいないよねってなっちゃったりとか、その結果キリスト教の権威がどんどん低下していくと。いや、キリスト教の方が信じててもしょうがない。もっと、そんなことより、まあ、産業革命とかも起こったし、なんかもっと、労働とか頑張って、ね、工場とかいっぱい作った方がよくねみたいな感じになったりとかしてたし、うん、で、それについていけない人間たちの気持ちもあるわけですよ。一般の人たちはね。うんうん、だから、こうみんな不安なのよ。神様も信じられないし、どうしたらいいんだろう。あ、そうだ。我々は死後幽霊になって、その幽霊たちっていうのをもう研究して、そっちがまあ神様じゃな、まあなったけど、幽霊の方を研究してこうよっていう流れが起きたわけですよ。うん。これがまさに心霊主義。まあスピリチュアリズムって言うんですけど、っていう感じだったんですよね。で、これがまあ19世紀、20世紀ぐらいにバーって流行ってて、ヨーロッパの方で。だから未だにあれですよね。イギリスなんかは幽霊大国。もうなんか世界で一番幽霊が出る国なんですけど、イギリスって。ああ、うん。なんか聞いたことがあります。うん。そうなんですよ。まあこの辺からできたっていう感じですね。で、まあ、一応ね、あとさらにこの幽霊ブームみたいなものを作ったもの、まあ、日本でいうところのさっきの貞子とかね、リングのホラー映画とかと近いかもしれないですけど、これがね、例えば、ね、イギリスだとダニエル・ダングラス・ホームっていう人がいて、この人霊媒師なんですよ、うん、幽霊と話ができるとか、幽霊がなんか起こって、例えばポルターガイスト現象みたいなのを起こしたりするっていうのを、もうみんなの目の前でやってのけた。まあ、わかんないですよ。これ本当にあったのか、それとも、ちょっと詐欺師的なもん、そんな、だったのか、ちょっとわかんないですけど、それでめちゃくちゃ有名になって、だからイギリス人めっちゃ幽霊信じてるんですよ。見ちゃったから、それを。多くの人が。そう。で、さらに、これアメリカなんですけど、アメリカだと、フォックス姉妹っていうね、幽霊と交信できますっていう、姉妹がいたんですよ。で、まあ、それもまた大ブームになって。で、結果的に、まあ、その、まあ、幽霊像っていうちょっと話からちょっと逸れちゃったんだけど、まあ、幽霊を、まずそもそも幽霊って存在を結構強く信じてるっていうのが、まあ、ヨーロッパ的、すごく。うん。うん、だし、まあ、そうだね、その、最初に言ったその、ゴースト、まあ、その、最近、最初の中に、ゴーストって言ってこうと思ったんだけど、だんだん幽霊って言っちゃったんだけど、まあ、ゴーストですね。ゴーストっていうのは、まあ、やっぱりその肉体だったりとか、まあそういうものがあったものとして描かれる。日本のような、こう、か細い感じじゃなくて。で、うん、それはやっぱりキリスト教の世界観っていうのが、ヨーロッパはすごく影響を受けてるなっていうのはまずあるし、うん、まあでもそれ以外のことに関しては正直そんなに日本と変わんないかなって思ったんだけど、それどうでしょう、うん、今聞いてもらってて。うん、なんかさ、概念的にはほとんど一緒ですね。なんか聞いた感じだと、うん、その死んだ人の恨みつらみが残ってる魂が具現化したものであるっていう定義は一緒な気がする。すごい、はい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 。ただ、なんて言ったらいいんだろう、そのデフォルメ具合が違うっていうか、うん、七代さんのその西洋の幽霊感聞いて思い出したんですけど、はいはい、ハリーポッターの、うん、ホグワーツの魔法学校に出てくる幽霊って、はい、うん、確かに結構普通に人間だったなっていうのがあって、なんかちょっと透けてるけど首なしの、うん、いたね、なんか喋るせ、なんかえいたよね、そうそうそう、あ確かにそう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 、首なしで、あ、いたね、あとなんか泣きなんだっけ、マートル、マートル、あ、嘆きのマートルね、私マートル、うん、なんだけど結構もう人間っぽくない、なんかその、うん、うーって泣いててみたいな、うん、確かにそう、でもあれがゴーストだよね、要するに。まあそうだよね、あれがいわゆるゴーストですよね、うん、はい、というわけでございましてね、まあちょっと西洋のゴーストと日本の幽霊の違いみたいな話をしてきたわけですけども、まあ
結論、うん、まとめとしてはね、ちょっと私の方でまとめさせてもらっちゃおうかなと思うんだけど、なんか霊魂っていうね、その人間の姿かどうかさておき、だから人の魂みたいなところから発想がね出てきてるっていうのは、まあこれ多分ヨーロッパと日本と、まあ他ね世界中、まあ変わんないんですよ、実を言うと。だけど、まあそのヨーロッパの方はね、さっきもちょっと私が言った通りで、キリスト教のまあその世界観の中で、まあ物質的に出来上がってて、まあ最後に話出てきたハリーポッターの世界みたいな感じになってたりするわけじゃないですか。ああいう、まあ、なんか首なしの肉体だったりとか、泣いたりとか、わめいたりとかする人間味あふれる幽霊だったりとか。で、うん、日本の方はどっちかっていうと、やっぱりこうね、幽霊感っていうのはだいぶ、ちょっとそこに関しては違ってて、まあ、仏教世界がやっぱりね、文脈としてまずあるので、まあ、もちろん魂と肉体って考え方もあるけど、うん、まあ、基本的には未練がましいとか、まあ、その、なんだろう、こう、何かが思い詰めて、それをどうしても伝えたくて出てくるみたいな感じの、なんか割とこうか細い感じのするイメージが日本にはもともとあって、でさらにあれだよね、ちょっとこれ触れてなかったかもしれないけど、まあなんか個人的に思ったのが、うん、ホラー映画とかでさ、いや固まったわけじゃん、現代のその日本の幽霊像ってイメージ。そうね、そうそう、いわゆる日本の幽霊像ってすごいフィクションな、うん、そうだよね、ありますね、フィクション感あるし、ちょっとあれだよね、本当に怖い方に持ってった感じするよね、なんか日本の。いや、そうだよね、そうそうそう、どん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 エンタメにシフトしていく感はあるかも、ね。これがね、面白くてさ、だから多分その、なんだろう、同じさ、心霊主義っていうのが流行ったものも、その世界中で流行ってるから、あれって。日本とヨーロッパって変わんないと思うんだけど、うん、やっぱさ、イギリスだとさ、その幽霊が出る物件って高いんですよ。何百年待ちとかだったりするんですよ、物件が。うん、そう。借りるのに何百年待つのよ。下手すると。それぐらい人気なのよ。で、幽霊が出るってだけで、いや、いいね、幽霊出るんだって言われるわけよ。日本だとさ、ちょっと避けるじゃん、それを。うん。だって、なんだったら自己物件扱いですよね。そうね、うちなんかもそうだけど。ちょっと安いですからね、家賃ね、うん。っていうのが、まあ、やっぱりその文化的な違いとか、幽霊感の違いっていうのが、やっぱ大きいから、そういう差も生まれるんだろうねっていうのをちょっと思ったね。話聞きながら、うん、確かに。うん。はい。というわけでございましてね。今回は、まあ、西洋のゴーストと日本の幽霊の違いって何なんだろうなっていうのをね、ババババババって走る感じで、ちょっと私が喋りすぎた感じがあったんですけど、まあ、まあ、比較して見てみましたよというところでございまして。まあ、なんかね、まとめの通りでございますので、まあ、皆さんいろいろ多分思うところがありますし、ヨーロッパの方が詳しいって方ももしかしたらね、ヨーロッパ在住の方もいるかもしれないんで、よかったらコメント欄にぜひぜひそのね、感想とかいただけたらと思います。はい、というわけで今回の動画面白いと思った方よかったらいいねボタンをお願いします。そしてですね、チャンネル登録よかったらね、ぜひぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。それじゃあまたね、またね、いってらっしゃい、らっしゃい、気をつけてね、今日も頑張るのよ、ヤクルト飲むんだよ、薬膳休憩するのよ、薬膳薬中になろうぜ、役中になろうぜ、あ、だめだめだめ、あ、おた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 、はい、いってらっしゃい、いってらっしゃい。